カレンスキンクとは、燻製した小柄、ジャガイモ、玉ねぎを材料とするスコットランドのスープである。本格的なカレンスキンクは、フィナン派デを用いるが、他の染色されていない燻製、小柄を用いることもある。スコットランド北東海岸にあるマレーカレン地区の郷土料理である。スコットランドの正式なディナーの前菜として、よく提供されるものの、スコットランド北東部では、 日常の料理としても広く食べられている。スコットランドにおけるカレンスキンクの調理法には、水の代わりとして、牛乳を使用したものや、シングルクリームを追加したもの、ジャガイモをすりつぶして、スープを濃くしたものなど、いくつかのバリエーションが存在する。カレンスキンクは、伝統的には、パンと共に食す。カレンスキンクは、スコットランドのみならず、スコットランド以外の英国の諸地域、 および、イギリス国外における多くの伝統的な、スコットランド料理の本やレストラン、ホテルのメニューにおいて取り上げられる。2012年には、ガーディアン氏のコラムニストが、カレンスキンクを、スコットランドの代表的な料理として、ハギスやポリッジに確実にとって変わった、乳白色の魚のスープと評価した。カレンスキンクの、カレンは前述したようにその発祥地たるマレーカレン、地区の名を取っている。 スキンクは、スコットランド語で、牛のすね、あるいは、膝を意味する語で、特に、これらから作られたスープの家と波及した。スキンクは、直接的には中期オランダ語のシェンカに由来する。これは、英語で、ね、スネ、スネ肉を意味するシャンクや、ドイツ語で、太ももを意味するシェンケル、あるいは、ドイツ語で、ハムを意味する、真剣と同源である。ありがとうございます。